仰向けになるとすぐいびきをかいてしまうみたいな人って、これって体勢が問題なんですか、それともその人の体が問題なんですか？構造上簡単ですよね。だって上向いたら重力あるんで、必ず奥にガーって詰まってしまうという感じですね。これはもうその人のパフォーマンスで、筋力ある人は上向いてもずっとキープできるわけです。筋肉弱ってる人はやっぱり上向くと落ちちゃいます。横向きは落ちないですね。横向きになると大丈夫なんです。そうです。麻酔とか手術やるときにうつ伏せだったら絶対いびきかかないです。だけどうつ伏せは危ないので横がいいですね。